ちなんです。そして原発のニュースとか話題もですね、だんだん減ってきているようですけども、逆にですね、北海道の市民の間にはですね、非常にこの原発の問題に対する関心、特に今回のこの多い再稼働問題について、非常に関心が高まっているんじゃないかなというふうに思います。再稼働反対、再稼働反対、再稼働反対。